本当テレビの番組もいろいろありました、うん、隣のマリちゃんと羽ばたけマリちゃんとかね、本当そのイメージを心に留めて、目をつぶってそれを想像しながら歌を聴くといいんじゃないかと思います、はいはい、天地真理さんの歌で思い出のセレナーデ、どう？いい。センセーションというかね、はい、いい歌ですね。なんかモナリザが
日本に来た年にマリちゃんがこれをこういうで歌われたみたいです。そういう年だったんですね。YouTube で、はい、それを拝見させていただきます。ちょっと今ね、途中歌の終わりかかってまた始まりましたけど、はい、あれいつもあそこで終わってるんですよ。今日は淡路丸のファンクラブの方がいらっしゃるので、余計目にやろうということで、はい、追加いたしております。青木美穂さんでございます。ありがとうございます。今日もよろしくお願いいたします。こういうね、ちんどん屋さんのお商売ですけども、明治の昔